先月初来日を果たし、ある意味強烈なインパクトを残したキム・ランプン。レスラー以外にもラジオ DJ、 総合格闘技プライドの解説者としての顔を持つマルチな男。俺はな、韓国でプライド解説をやっていたんだけど、障子なんかの試合全部カットさせたよ。なんか自腹切ってしょっぱいからな、全部カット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 。障子障子、なぜか障子明を嫌うキム。試合では姑息な手を使い障子を倒そうとするも、あえなく失敗。その後も散々足を引っ張り続け、同じチームのメンタロー、リンバイロンの活躍によりなんとか試合には勝利したものの、何も役に立たなかったキム・ランプン。パートナーからも相手にされず、日本デビュー戦でいきなり醜態を晒してしまったキム。しかし懲りずに再び障子を狙い来日した。さらに今回は韓国特殊部隊に10年在籍した経験を持つユン・ガンチョルをパートナーに引き連れ、復讐に燃える。対する庄司明のパートナーはスリーウェイデスマッチで死闘を繰り広げ、互いを認め合ったメンタロ。前回キム・ランプンとタッグを組んだメンタロだったが、この男にはもうコリゴリ。今度こそキム・ランプンは打倒庄司を果たすことができるのか。第2試合、庄司明メンタロ対キム・ランプンユン・ガンチョル。